コロナの問題はですね、またぶり返すかもしれません。科学の問題っていうのはですね、コロナウイルスの感染の問題というのは科学の問題ですから、科学の問題っていうのはそんなに将来を考えてはいけない。昨日放送した虎ノ門ニュースではですね、ヘーゲルの言ったミネルヴァのフクロウは夕暮れに飛翔するという言葉をちょっと説明しましたが、この言葉は非常に我々科学者が常に自戒の念を持つために必要なことで、時として科学者は傲慢になり将来が見えるような気がするんですが、科学者は常に結果を見て考えるということが大切なので、コロナについては今日の患者数がマイナスになってますね。初めてマイナス。マイナスというのは何でかというと統計上の問題で、この統計上の問題というのはですね、なかなかいろんな問題がありますので、マイナスになったからつって間違ってるとかじゃないんですね。やっぱり統計取る意味でどうして上でどうしても引き算とかそういうのを推しますので、そういう誤差でマイナスになることあるんですけども、まあコロナウイルスの新規患者数が1日の患者数がマイナスになったということは、やっぱりですね、なかなかもう今のところは一応沈滞してくれたということですね。また復活したら復活したところで問題にすればいいんで、政府もできればですね、一回ここで規制を緩めて、それで新しく規制の方法、規制というか注意するところも国民によく説明して、こういう注意でやってください。だけども経済活動は、経済活動というか人生活動というか人生活動は続けてくださいというメッセージをぜひ出してほしいと思います。ところでこのブログももう、コロナの光っていうのをやり始めたんですけども、アフターコロナになりましたんでね、もう僕の目にはもうコロナずいぶん遠くに行っちゃいまして、コロナの光も到達できなくなったので、アフターコロナで行くことにしました。コロナの騒動というのは非常にある意味で日本はもう大被害を受けたんですが、並行していい面もありました。それはコロナの光で示したように、今の日本の問題点を非常に明るく照らしてくれましたね。やっぱり大騒動っていうのは社会の歪みだとか問題点、普段気がつかないところを極めて鋭く光を当てるっていう点でいいわけで、今度起こったコロナの災害をですね、災いをもって福となすという点ではですね、やはりこのコロナが当ててくれた光というものを詳しく検討するということがいいんじゃないかと思いまして、今日は第1回河井議員を挙げました。前の法務大臣ですね、第4次安倍内閣の法務大臣ですけども、広島3区出身ですね、三原市だと思いますが、出てるとこはちょっと分かりませんが、三原市のご出身の方ですね。ひどいんですよ。もう行状はですね、極悪人、今のところですよ、これ分かりません、裁判、日本は裁判ですから、裁判しなきゃ分かんないんで、週刊誌の報道ぐらいでは分かりませんが、現在も法務大臣もお辞めになり、国会にもほとんど夫婦揃ってお出になってないということから見てですね、一応本人も少なくとも一部は認めておられるという点でですね、ここに挙げました。最近の議員さんの中では、いろいろ粗暴な人とかですね、むちゃくちゃな女性議員なんてもいますけど、ちょっとひどいなっていう感じがしますね。それは選挙批判も非常に露骨で、運動員、最初は運動員に余計な金を渡したということがあります。私も時々選挙の応援演説っていうほどじゃないんですが、ちょっと応援したりしますが、もちろん無給っていうか、僕の場合はもちろん当たり前ですけど無給であり、交通費も普通は出してもらえませんっていうのは、自分が本当に心から応援したいと思う人にボランティアでやってるわけなので、そういうことはありませんが、ウグイス嬢なんかは職業でやりますからね、ある程度の法律に決めたやっぱり、謝礼というのは必要じゃないかと思いますが、それは法律の決めた通り、それを大きく逸脱し、かつ自分のところの地方議員なんかに10万20万と現金を封筒に入れて渡したということもあってですね、極めて、悪質ですね。それから最近また週刊誌に出てるんでは、その運転手に運転させるわけですが、
道路のその速度が制限速度が50キロかなんかのところで100キロ出せ100キロ出せっていう、本人の声が、まあ、暴露されたりしましてね、まあ法律を守る意思がないっていうことですね。民主主義という意思も意識もなく法律を守るっていう意思もないっていうことですから、まあ、この人がね法務大臣になったということに私はもうすごい引っかかってるんですよね。で私はまあ今日はですね、それはもちろんこれは小選挙区とか、まあ、現代の日本人の非常にこう道徳とか倫理とか日本人の誇りっていうことに甘い、そういうのを無視する、まあ戦後の東大教授とかリベラリスト、それから現在のまあ立憲民主党とかそういう人たちが作り上げた、まあ、日本の悪しき、道徳っていうもんなんですが、しかしですね、ここまでひどい人が自民党で割合と上の方の立場になりですね、かつ、法務大臣になるということは、これはもう相当社会が歪んでるっていうことですね。まあやっぱり民主主義もしくは日本というものはですね、一人一人の日本人がまあ中庸で正しい、認識を持って、誠実に努力しながら人生を送るっていうことが本当の基本なんですよね。それ以外に日本という小国で資源もあんまりなくて、そういう国がですねここまで繁栄するっていうのがはなかったわけですね。ですから私たちの子供たちがやはり世界が尊敬するような、今日本は世界に尊敬されてますが、尊敬されるような国で生きてほしいと私は思うんですね。その意味ではこの河合議員の行状というのはもう非常に許せないというスタンスで国民は望みですね、これに対して河合議員が十分な弁明をすることによってですね、この事件が明らかになることを望んでいるわけです。河合議員の出身のその広島県三原市っていうのはですね、極めて優れた歴史的な市なんですね。何だって小早川隆景がいたわけですから、まあ、この方はまあ最初は毛利家に勤めてて、そのうちまあ非常に才覚があるので、まあ、豊臣秀吉に見込まれて豊臣秀吉の直々の大名になったっていうのはまあ特殊な人なんですけど、まあ、なんつってもですね素晴らしいわけですよ。お子さんがいなかったからですね、もともと毛利元就の三男ですから、顔もちょっと似てますし立派な武将だったんですね。そういうところからこういう衆議院議員で法務大臣を出したっていうことは、まあ、地元の人も非常に反省してるでしょうし、まあ、地元の地方議員なんかもお金もらってますからね。だから外から見たら、ああ僕なんか歴史の好きな僕は、ああその小早川隆景の見晴らしも結構汚れてんだなーって思ってしまいますからね。地元の人は非常に残念だと思います。それからまあちょっと特殊な見解なんですが、高等学校がですね、割合といい高等学校なんですよ。彼の言った高等学校っていうのはですね、ちょっと名前はこう、そういう具体的なことを私批判するために、言うわけじゃないんで、ちょっとここでは控えますけども、名前だけは控えますが、この学校はですね、彼が言った中学校、高等学校は一緒なんですが、まあ原爆でものすごくやられましてね、それを立て直すために立った、まあ、クリスチャン系のですね、ミッション系の、学校なんですね。ですから、まあ、全寮制に近くもあり、非常に教育方針も少なくとも表面的に主張されているのはいいとこなんですね。まあ、広島の少し奥ですから、学校に行くにはかなりの坂道を登ると、まあ、いうことでですね、そういう点でも私なんかは好きな学校であります。でまあ、教育理念は何かって言ったら、もちろんミッション系ですから、まあ、そういうのがあるんですが、これが一番重要なその人間像としてはですね、他者のために他者と共に生きる人間ですね。これはまあミッション系ですから英語で、書いてありますが、まあ日本語で言えば他人のために
他人と共に生きる人間というのが彼の、中学校高等学校一貫したですね目指す人間像なんですよ。ですから私はねこの高等学校中学校高等学校の方がですねまずは、なぜ河合議員がですね自分たちの教育が実らずにこのような法務大臣になってしまったということについてですね見解を述べてほしいんですね。学校教育というのは非常に難しいんですね。その高等学校の時の彼のその行動とか思想というものではないんですよね。教育というのはその人が学校を出て20年30年経った後で社会でどういうような活動行動倫理を持っているかということが求められるんですね。これは教育的な言えば達成度評価とこういうんですけども、その、高校の時に、例えば歴史を教えて歴史の試験をして、まあ、80点取ったとか90点取ったっていうのが評価ではないんですね。それは教育の評価ではなくてただその教えたことを覚えたかどうかっていうことなんですね。本当の評価というのはもちろんその学生生徒さん学生がですね世の中に出て、まあ、40、50ぐらいになりそこでですね家族や社会というものとどういうふうに生活していってるかどういうふうに日本に貢献していってるのかっていうことが問題なんですね。まあ万が一、まあ、法務大臣もなりましたのでその中学校高等学校で彼が例えば、有名な卒業した生徒とかあるいは名誉卒業員とかそういうのになってたらもうすぐ取り消さなきゃいけませんね。もちろん裁判待ってですけども取り消さなきゃいけないと思います。それから彼は慶応大学の法学部に住んでおりますが法学部って何を教えるんですかね。大学の法学部はですねもちろん法律の詳細を教えるんですがそれは副次的なものに過ぎないんですね。法律の基本っていうのは世の中を正しく正義に基づいて運営するための一つの手段が法律なんですね。ですから法学部を卒業した学生の一番大切なことは何と言っても法律を正しく守り、もちろん自分自身じゃないですよね、自分自身は当たり前なんですが社会にそれが守って守りやすくしてということに尽力をすることによってですね慶応大学というものを出た価値があるわけですから、私は慶応大学の法学部長がですね、まあ、河合議員が有罪になったらステートメントを出すべきだと思います。ステートメントを出してですね自分たちの教育のどこに間違いがあったかと、まあ、いうことを示すべきだと思います。それから慶応大学出てからいろんなこともあるんですが松下政経塾に入ってますね、まあ、松下ナショナルっていうか松下電機の松下さんは非常に偉い人ですが実業家としてですねそして未来の日本を作るということで松下政経塾を作って現在の政治家でもかなりの多くの人が松下政経塾を卒業しておりますが、まあ感心した人はあまりいないんですよ。だからこれは松下政経塾の方もですね松下政経塾を出身したこの河合議員がですね法務大臣になりながら法律を大きく違反するということを繰り返すと、そういうことは松下政経塾の教育の何が悪かったのか、単に政治家になって稼ごうとか名声を上げようとかいうことだけだったのかということですね。それやっぱり明らかにしてほしいと思います。つまり今度の河合議員の不祥事はですね、不祥事っていうか、まあ、法律違反、犯罪人ですね。もし犯罪人であればこれは裁判を待たなきゃいけませんが犯罪人であればですねそれを倒すということが必要だろうと思います。それから我々自身も反省する必要ありますね。国民、まあ選挙民ですね。なぜこのような行状を繰り返していた河合議員を当選させたのかっていう、これ一番大きな問題ですね。ですからやはり河合議員の行状については中学校高等学校それから慶応大学法学部松下政経塾および、まあ、地元の後援会長でもいいですがやはりはっきりとした見解を述べるべきだと私は思います。アフターコロナでこの河合議員のことを最初に出したのはですね
このコロナについても非常にいろんな問題があるんですよ。故意に作ったというそのウイルスを変異させたという疑いから始めてですね、まあ日本医師会の問題とか、それから現在の内閣府のところにいる専門家会議の問題だとか、しかしそういう問題を個別にやるのはですね、よりかやはり最初はですね、この日本社会の現在の歪み、現在の日本社会の歪みにこのコロナの問題っていうのは光を当てたんではないかと、こういうふうに思うからであります。